開くドアにご注意ください。東宮島の次は犬山線下田に停まります。ドア閉めます。ご注意ください。今日は2025年7月3日木曜日の動画です。2025年7月3日の木曜日の動画です。まもなく下台です。お出口は左側です。開くドアにご注意ください。ドア閉めます。ご注意ください。次は中尾台です。まもなく中尾台です。お出口は左側です。開くドアにご注意ください。
神代台です。まもなく神代台です。地下鉄鶴舞線はお乗り換えです。3番線でお待ちください。お出口は右側です。開くドアにご注意ください。まもなく神代台です。全貌展望はここまでとなります。チャンネル登録、高評価お願いいたします。コメントもお願いします。ぜひ見てください。ご覧ください。お願いします。では失礼します。ここまでとなります。ありがとうございました。神代台です。